のキルだキルわーい。はい、このこの番組の配信日のちょっと前、前回のキルだキルはどんなお話だったっけ、そんなあなたのために、内容やポイントを振り返っちゃいます。お優しい。今回は第9話と第10話について小清水さんも一緒に3人で語っちゃいたいと思います。はい、まず第9話、はい、チャンスは一度、ついに生徒会四天王との戦い、投手頂上決戦、龍子の最初の相手はガマゴーリイラ、攻撃を仕掛けない龍子、ガマゴーリの極制服は相手の攻撃をため込んで返すからです、ところがガマゴーリ先輩は自分で自分をムチ打ちね、思い出しちゃった、いろいろ気持ち悪いな、これシュールだよね自分で自分をムチ打ち、パワーを貯めて攻撃型に変形してましたね、龍子を攻撃してきました、解き放つって言ってたんだ言ってたね、来てる筋のやつ、そこやばかったですね、ガマゴーリとの思い出を回想するサツキ、勝てなくても負けない、ひざまずかないガマゴーリ、ガマゴーリの鉄壁の布の鎧に飛び込む龍子、そして先月の思い出していますか、続けてどうぞ、お前ゲストか、お前続けてどうぞってゲストに言われるってなかなかないパターンだぞ本当だ本当だじゃん、続けてくださいよそして先月の一部が刀に変形、内側から切り裂きました、必殺繊維喪失、ガマゴーリの生命繊維を吸収するのでした、ボロボロになりながらも勝利した龍子でしたが、次の相手犬豚が迫ってきてという展開でした。はい、どうでした第？すごかったですよ。アフレコの時もそうでしたけど、まあまああのガマゴーリ役の鉄さんと、お互いなんか声枯れるぐらいの戦いを。あれはね、ちょっと二人ナイスファイトですよ。いやーこの回が今のところアフレコしてる中でもトップクラスに。なんかヘトヘトだったのを記憶してます。いや素晴らしかったよあれは、いや鉄さんとここで友情が生まれたんですいやなかなかね、あの最近ほらおとなしい作品とかも多いじゃないですか、中でね二人のねやりとりはねちょっと素晴らしかったですね。でその週のアフレコの後はね行かなかった、飲みに行かなかったんで、ね、そうもうなんか鉄さんにしても私にしてもちょっと帰りましょうかってそう行けないっすねつってで次の週行ったんだよな。行きました行きました。俺はもう本当にもう二人にグッチョブって乾杯しに行った。そうすごい、あの前回ほんとお疲れ様っつってゆきさんに言ってもらってちょっと泣きそう、そう握手されたんですよね確か鉄さんと。そうそうそう、ね、鉄さんとはもうなんだろう拳で語り合った、あの仲みたいな、そんな感じで なんだろう昔のほら友情って結構殴り合って変わらず大量になるみたいなね、その感じがすごくあって、別に実際殴り合ったわけじゃないんですよ、疑似的ですけど、でも殴り合った感あるねっつって、今だったらあの混浴入れるエロい気持なくっつってそうわかるな。そうでもそれ小清水さんはなくても多分テッさんにはエロい気持ちが生まれちゃうと思いますそういうことテッさんのことを叫んでいるのかそんなことないですよ。お前いろいろ世話になってんだろすっごい世話になってます。テッさんのデニムとかに世話になってるのいや、でも本当に、ね、あの、すげえ、すげえ、よかった。思わずこちらからもう行くしかないって思ってね、ちょっと行きましたよ。なんか、時はね、熱い熱い一話でしたね。いや、本当に。だそれがね、やっぱ伝わってくるよね。ね、そうですね。まあ、あとあれですよ。あの、オープニングからかっこいいんですよ、この回は。ああ。ね。で、オープニングから行って、BG が一瞬乗り換わって、お前バカかっていうところで一回、止まって、で、そっからギャグに行くのかなと思ったら、また違うシリアスな方向にね、曲が乗り換わっていったりとかね。そうなんですよね。もうがっつりとした、やっぱ四天王制の、あの、幕開けの回でもあるので、やっぱそこはね、すごい良かったですね、ここね。あの、ちなみに、11分23秒あたりで、とても残念な中がするシーンが出てくる。11分23秒ぐらいに、とても。よく調べてらっしゃる。一回ツルッと見るだけなんだけど、ちょっとなんか面白いところはちょっとメモしておこうと思って。釣りみたいなね、作画になるところあるんですよ。あの、線がちょっと何本も引っ張ってあるみたいなことになるんですよ。そんなシーンもあったりとかね。あとあれだ、あの、二人でお弁当を食べるシーンありましたね、リンコとマコで。すごいラブラブなカップルのようで、私はもう。そうでもなかったけど。すごい嬉しかったのに。でも、あの、マコを戻せっていうところでさ、
あの、肩立ちバサミを幹杉に突きつけてんだけど、うんうん、お弁当を手に持ったまんまなんだよね。うん、あ、マコの母ちゃんが作ってくれた大事なお弁当だから。そう。あれ多分なんかそういう意図があるんだろうなってね。マコの顔はめっちゃハサミで隠す、隠れて背景みたいになってましたけどね。いや、でもね、なんかね、いろんなところどころの演出とかも実は細かいから、一、うん、回プワーって見たんだけじゃもったいないんですよね。うん、もったいない。もったいない。あの、いい意味で遊びの部分もあるし、うん、あの、伏線の部分もあるし、うん、そのキャラクターの心情を拾ってるんだろうなって部分もあるから、うん、それね、できればね、何回か見直してもらうと、面白いかもしれないなぁ、なんつってね。そうですね。はい、じゃあ、